はい、皆さんこんばんは、山城です。ということで今日はですね、何をやっていこうかというとですね、実は今日はスターステージのですね、記念すべき50シリーズ目のね、作品ということでね、じゃあ何をやろうかなということなんですけどね、まあ部屋取りでね、書いてあると YouTuber のね、品質ランキングをやっていこうと思います。うちのチャンネルでですね、なんと品質検証をやってこうじゃないかってことでございますね。どういう感じかっていうとですね、何をやるかっていうことですよね。まあ簡単に言うと、これの前のね、スターステージの49番目のシリーズでやってます。最底辺王は、このタイトルね、最底辺 YouTuber は俺ら、スターステージプレゼンツ最底辺チャンネル王決定戦っていうのをね、やってます。ということでね、チャンネル登録数がね、100人を突破してね、もう100人超えたんだからね、最低限っていうのはどうなのっていうね、感じになってましたけど、いやいやいや、と。ね、うちがいかに最低限なのかはね、まあ、このね、動画を見た方ならね、もう皆さんお分かりになってると思います。というか、他の動画を見てる方ならもっと分かるでしょう。何せくだらない、つまらない、何の役にも立たないとね、非常にこっぱみじんにね、言われているうちのチャンネルではございますがね、ただね、じゃあね、下には下が いる可能性もありますからね、いや、うちが一番下だよっていうことをね、いろんなデータを使ってやりましょうということをやりました。で、その時にね、いろんな数値の出し方でね、品質のね、YouTube における品質っていうものの出し方をね、ちょっとうちのチャンネルなりに、こう作ってみたんですね、データというか、そういうものを。で、それを逆にですよ、使えば、これ、一番品質の高い YouTuber さんっていうのも分かるんじゃないかということですね。要は YouTuber のランキングって基本的にはチャンネルの登録者数がランキングになってますよね。ですから、ヒカキンさんとかね、ああいうふうに、上の方のね、チャンネル登録者数が高い人が、イコールランキングの上っていう形になってるんですけど、それだけだとつまらないじゃないですか。ということで、うちがね、最低限ということがこれで証明されてますから、この数値でね、うちよりもね、チャンネル登録者数が少ない方でね、うちよりもね、悪い数値のところがないとかね、いうか、ね、ことをね、やってますから、ぜひね、詳細はそちらの方を見てほしいんですけど、今回はそれの逆バージョンのことで、いわゆるチャンネル登録者数の上位の、ランカーさんですね、を、うちのですね、品質ランキングのデータに照らし合わせたら、一体どういうふうにランキングが変わるのかっていうのを見ていこうじゃないかという企画でございます。どういう数値を見るのかだけ先に説明しておきましょう。まず一つ目ね、登録者数の、書いてあります、登録者数対動画数ということで、MPF 指数という指数を使います。これはもううちのチャンネルがね、独自に開発した指数でございます。チャンネルで公開されている動画本数を、チャンネル登録者数で割った数字です。ですから、動画の投稿数に対してどれだけの登録者数がいるかっていうことが示しております。でね、これをまあ英語でね、Movies per Fans 指数ということで、MPF 指数というふうに呼んでますけど、要は、動画のね、投稿数、ね、が、ね、の量が少ないのに、チャンネル登録者数が多いってことは、それだけ一つの動画に対して、あ、この動画を見たいわって思うね、ファンの人がつきやすいってことになってきますよね。そういうことから、この数値が低ければ低いほどね、ですから、一つの動画を上げることに一人チャンネル登録者数が増えてたら1ですよね。これが一つの動画を投稿するごとに、2人登録者が増えていたら、この指数は2になります。逆に、登録者数がね、2本投稿したのに1人しかね、登録者が増えてなかったら、この数字が、2になりますよね。その場合は、2で割るから。あ、逆ですね、これで、1つの動画を投稿して、2人の登録者が出たらすいません。その場合は 0.5 になります。なるわけです。ですから、この数値は低ければ低いほど、それだけ質が高い動画が多い、ね、ファンがつきやすい動画が多いという見方ができるんじゃないかということで、この指数取ってみました。で、ただこれだけだったら、不利な方がいます。それは昔からやっている人です。で、昔からやっていてね、ファンががっちり固まっている人はね、それ以上なかなか増えにくいじゃないですか。だからそこから投稿しても増えないんだから、これじゃちょっと、これだけではフェアじゃないだろうということで、2つ目の、指数を作ってみました。ならば、平均視聴率ですね。視聴率ってなってますけど、視聴数ですね。動画の視聴数を平均したものです。算出します。
でこれはですねちょっと YouTube のシステム上削除になった動画は含まれません。ただ非公開動画がある場合は、この動画数がカウントされないんですけど、再生数には、これ総再生数にはカウントが入ってくるみたいなんで、このあたり完全な、平均数ではありませんけど、まあある程度参考になる数値になるかなということで、これでも見てみましょうということです。でこれでしたらね、昔から投稿している人でもね、ずっとね、ちゃんと平均視聴数で、稼いでる人でしたら、この数値は良くなるでしょう。ということで、先ほどの動画とね、対比してみることができますよね、ということです。で、もう一つね、実はね、前の動画、やってるシリーズの方では、この二つだけで、今やってたんですけど、新たにもう一つ、でもこれだけだとね、なんかね、物足りないなということでね、何かなと思ったんですよ。で言うなら、これは打率じゃないですか。で、こっちが打点っていう感じですね。登録者数の増え方ですから。打点、打率。なら、もう一つ何かなと思ったら、本塁打数ですよね。やっぱホームラン打ってる数というか、ホームランの飛距離ですね、今回の場合は。ということで、人気動画の視聴回数の係数もやっていこうと思います。で、YouTube で出てくるあの人気のアップロード動画っていうのでね、それで、上の方に上がってるやつの、上位10本の再生数を、足した数値、これを出してみようと思います。この数値がやっぱし大きければ大きいほど、つまり、バズってる動画の中での一番バズってるやつの上位10本を集めて、それの相場が一番大きいところって、やっぱしそれだけバズる。ね、飛距離のある動画を作るっていうことですから、これもやっぱしね、スラッガーですよね。言うなればね、タイロン・ウズとかも、ごめんなさい、ね、柳ギータですよね、柳ギータみたいなね、感じのね、スラッガー、山川みたいなね、感じのね、スラッガーの、人たちはどうなんかとかね、もしくはね、アベレージした秋山とかね、いう感じのね、選手とか、そういうようなね、ところとかも見えるかもしれませんし、もちろん、三冠王だってね、あり得るかもしれませんからね、実際にこれをね、ちょっと見ていこうと思います。で、今の段階でですね、ある程度入力しました。こんな感じで、ちょっとすいません。前回のね、作ってた動画よとはちょっとまた、変わってますけど、こんな感じで作ってみました。上2つにね、参考にするために、うちの、チャンネルと、サブチャンネルのデータが書いてありますけど、登録者数104人で、こんな感じね。これが最底辺の数字です。MPFT っていうのがありますけど、これはね、条件で言うとこういう感じ。5より大きいやつは、ですから、5本動画を投稿して初めて1人チャンネル登録者数が増えてるっていうね、凄まじいところですよね。これがちゃんとしたところだと、この下に書いてある通りどんどん低くなりますよってことなんですけど、今回はね、まあ、一応ね、最低限と、ね、もしかしたらね、下の方こうやって見とったらね、なんや数値が悪いやないかってね、見えてくる方もいるかもしれませんけど、多分今回紹介させてもらうところはもう全て超一流です。超一流のね、ところですよ。いつも一流の一流が、のところをやってきますから、目慣らしにですね、一応この、うちのチャンネルの数値というのも参考にね、置いておこうかと思います。で、もうすいません。ある程度ね、ちょっと先に入力をさせていただきました。こうやって見てみるとね、いやー、すごい差ですね。ちなみに登録者数の順番でとりあえずまず並べてます。ですからここのランキングはね、1、2、3、4、5となってますね。前回の動画ではこの順位もつけてなかったと思いますけど、順位つけました。ランキングつけるようになりました。で、このランキングも登録者数、視聴者数、この MPF 値ね、MPF 値以外は、全部、点数の高いもの、本数の多いものとかね、視聴回数の高い、多い方。が、高い数値のものが1位になるようになってまして、逆に MPF 値は、一番低い人がね、1位になるようになってます。こうして見てみると、なるほど、ちょっと面白い数字が出てきてますね、すでに。ちなみに上位、今ね、1、2、3、4、5位の方までね、軽く入力をしてみました。先にちょっと紹介しておくと、1位の方はなんとね、このね、キッズラインさんっていうところなんですね。すいません、実は私存じてなかったんですけどね、なんとこのチャンネル、なんと1200万人なんですね。すげえ。20ビリオン。20ビリオンじゃない。20ミリオンか。ね。まあでも10ミリオン超えてくるわけですよね。
1000万超えてますよという、うちの日本のチャンネルでは、唯一1000万を超えているチャンネルみたいです。で、ね、知らないのもそのはずでね、子供の、向けのおもちゃの紹介とかそういうようなことでね、やってるところみたいでね、いわゆる家族でね、お子様のいるね、親御さんとか子供がね、見てね、楽しむようなやつらしいです。やっぱキッズってウケるんですね。2位も同じような感じ。ここはどっちかというと、なんか、親バカな感じの方って言ったら、あれなのかな。子供のね、いろんな体験の様子とかね、なんか最近だと、いちご買ってるね、動画とか、そう、いちご買ってる様子とかがね、上がってる動画でした。ですから、ワンツーはね、子供向けのところ、なんで、ちょっと私はあまり、触手に触れてなかったって感じなんですけど、3位がね、はじめ社長という風になってるということなんです。で、4位がヒカキンさんなんですね、今。タキロンさんっていう方が、これまた、子供向けの、いろんな子供向けのおもちゃとかをいろいろと紹介したり、してるところのようです。やっぱ子供向けキッズ向けが強いんですね。こうして見てみると、で、当然登録者数ので並べてるんで、ここはランキング1,2,3,4,5となりますよと。なるほどなるほど。で、総視聴回数を見てみるとすごいですね。こっちは100億すげえすげえな。100億も、再生が入ってるらしいですよ。単純にね、1動画 0.1 円だったとしたって10億数。うわ、もう今の借金で悩んでる私がね、悲しくなってくるような数字ですね。もう全然返せますね、私の借金。うん。だから、違う、それこそ、10億とかってなってきたら、今ね、借金で話題のね、そうだ、世界の横澤さんね、そうだ、世界の横澤さんが確か2億とか言ってましたからね。わ、すごい。それは、もうね、ポンと言っちゃえるような数字持ってるんですね。すげえなぁ。で、きっとおもちゃ業メーカーさんとかがこういうところに案件入ってくるんですけども、ボコボコ入ってくるんでしょうね。ということで、なんとね、もう登録者数も視聴回数も、で、びっくりしたのは動画の投稿本数ですね。5035本も上げてるんですよ。なんだこれはってね、びっくりしましたけどね。いやー、すごい量上げてますね。やっぱ数打つっていうのも大事なんですね。こういうふうに見てみるとね。はい。って、いうことがわかりますね。うん。こうやって見ると動画の投稿本数だけ言ったら、なんかうちもそこまで悪くいい数字じゃないでしょ。びっくりすることに。で、一番低い方で1800ですから、うちその3分の1近くまで上げてますよ。それでこの差ですよ。なんだこの打率の低さは。うちね、本当にバットにほとんどかすりもしてませんもんね。いやー、びっくりですね。ただ、この辺りも動画の投稿本数も大体一緒になってるんですけど、はじめ社長とヒカキンさんはちょっと変わる。ヒカキンさんの方のが上げてる数多いんですね。はい。まあ、基本的にもこの辺りは毎日投稿は原則みたいな感じですもんね。はい。で、見てみると、視聴回数で見てみるとちょっと面白いですよね。やっぱヒカキンさん強いんだな。っていうのが、ここでも見えてきますね。そうするとね、やっぱアベレージとか取ってくると、また面白い数字が出てきて、ここですね。まず MPFT を見てみると、なんとこの5人だけで比べてみると、一番低いのがキッズライサーになります。すごく高度な争いですけどね。これうちのチャンネルとかのね、ところまでを表すためにね、初期値規制ってこういうふうにしました。いわゆる、0.001 以下ですから、1パーミルね。1パーミルを未満。の方っていうのは超一流ということでつけたんですけど、もう皆さん超一流。ということですね。0.0001。0.0001 すら、超えてきてもね、すごいですよね。っていうことなんで、超一番間違いないです。なんですけど、こうして見てみると、動画の1本あたりの登録者でっていうふうに見てみると、はじめ社長が一番高くなるんですね。
一番効率よく登録者数を稼いでるという形になるんですよね。はあ、なるほど。意外ですよね。2位に多機能さんというところがあるんですよ。これ多分投稿本数がそこ少ないからね、その分やっぱりそういう風になってきますよということですね。で、3位が専門も IC さんとかってなってきて、実はヒカキンさん、キッズラインさん。で、キッズラインさんが5位になるってことは、これ多分やはり投稿本数が相当多いですから、そうすると、うん。実は1本あたりで登録者の増えてる数っていうと、こういう風になってくるんですね。まあ、ただまあ、もう上げ止まり感はあるんでしょうね。1200万人ですもんね。まあ、確かに日本の人口がね、3億いるとはいえね、世界は60億のね、人がいるとはいえね、変な話、ね、それこそ2億人いるね、ところで100万枚ね、CD 売れたらね、ミリオンセラーなんですから。それはこう考えたらね、やっぱりこれすごい数字なんだと思いますよ。で、あとはね、ワッチングアベレージね、アベレージもね、出しちゃいますよと。見てみると、やっぱしね、同じくね、アベレージのね、はじめ社長なんですね。300万ですよ。平均が300万ですよ。うち、平均82ですよ。ね。いやー、こうして見てみると、うわー、全然違うじゃないですか。ね。うわー、結構差ありますね。いや、アベレージ稼げてないのは、やっぱここから見ると、タキロンさんが一番稼げてないのか。1位はじめ社長、2位ヒカキンさん。やっぱし、アベレージ稼げるのは、こういった、いわゆる王道系の YouTuber の人が、やっぱし安定して再生数が入るのか。どうなんでしょうね。3,445万、280万。で、やっぱちょっと一つ、キッズ向けよりも、やっぱ頭一つ抜けてますよね。こうして見てみると。で、これ色合いはね、ランキングによってカラースケールで変わるようになっています。低いやつは赤くなって、一番高いのが青くなるような、やつになっています。真ん中が白くなるようになっていますね。こっちも、こっちは違うわ。こっちっていう風に作りました。で、こっからね、じゃあ、あとは爆発力ですね。今のところ MPF 値と、WAV 値だけで言うと、はじめ社長が2冠取ってますね。で、2位につけてきているのが、3位に専門部さんが安定してついてきてますけど、いや、これは拮抗した戦いになるんじゃないでしょうか。では、最後にスラッガー争いを見てみましょうということなんですけど、ここはまだ入れてないですわ。で、これはぼちぼち入れながら今からね、やっていこうと思います。試しにね、うちのチャンネルを、まずね、パイロット版で入れてみましょうってことですね。じゃあちょっとね、うちのチャンネルを見てみましょう。はい、自分で自分の、チャンネルを見るのも好きな感じですけど、106人に増えてる。あ、106人に増えてる。あらららら、大変だ。これは変えないといけませんね。あ、106まで増えちゃいました。あ、何？なんか、調子よく増えてる。あ、やべえ、5切った。まずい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 、いや大丈夫大丈夫、再生数45218、あ、増えてるな、45218増えてるな、あれあれ、でも大丈夫ですよ。動画のね、投稿本数がね、そう、動画の投稿本数ね、ちょっと見にくいですけど、531本までね増やしましたからね。うちもね、家族増やしてますからね。いいペースですね。毎日投稿どころ、よし、5を超えた。よし。これからちょっと1日3本ぐらい上げやる。まずいな。いやいやいや、まあ大丈夫大丈夫。どうせね、106で打ち止まりますからね。はい。よし、かろうじて 5の大台をキープしましたよ。悲しいな、なんだこの差。さあ、っていうことは置いといて、早速ね、上位の動画のね、やつを入れていこうと思います。1位が、どれに見るかというと、アップロード済みの、ね、動画のところからですね、並べ替えをしたときに人気順というのがあるので、これで見てみましょう。そうするとね、基本的には再生数の多い順になるんじゃないかなということです。違ったらごめんなさい。でも、うちのチャンネルを見る限りはそうなってるんですよね。ですので、これでいこうと思います。上位10本。まず、1のね、第1位はなんとね、このね、UP の解説動画で簡易化。書き留めについて語った動画ですね。4357。4357。で、次が、ボケするだから。
数値いらないね。2位が、あれね、鉄道系動画のね、炎上商法を狙ってね、大失敗した動画ですね。で、3728。でもね、再生数は2位なんですね。3位は、静岡の動画、ここに来てるんですね。伸びてるんですよね、この動画。2772。4位は、4位は、YouTube の現金書き留めね、1570。そう、こうやってしてみるとね、郵便関係の動画ね、アブレージ高いんすよね。ありがたい話で。次が1480人。特殊取り扱い郵便ね。はいはいはい。速達についててね、1480。じゃあ、こうして見てみると、ね、登録者数の割には、ここら辺りのとね、再生数はいいでしょ。そこからリピーターがついてないんですけどね。次が一般書き留め、配達証明、休憩時刻証明、本人限定受け取りね、郵便ね、はい、970。970。上位5本でいいか。めんどくさくなってきた。うち1000本切ってるし、もう1000再生切ってるし、いや、上位 5にしよう。よし、めんどくさくなったので、もう上位5本にします。そうしますと、上位5本でうちの場合は13909。ね。だから500本あるうちの、上位5本でほぼほぼ4分の1以上の、再生数を稼いでるんですね。どれだけ他の動画低いんやっていうね。だから意外と飛距離で言うと最底辺の割には飛ばしてるみたいですよ。で、あとは日本の方がどうね、サブチャンネルの方はどんな感じかっていうと、25人で増えてないし、再生数も3558、変わってないでしょ。25人で、一応増えてるか。3558。ああ、11再生誰かいたらいいし。すごい争いをやってるでしょ。投稿数は変わってましたっけ ?95 か。95ね。で、あとは人気動画が何かってことですね。並び替えをして人気順でしてみると、ああ、広島原爆、まあ、炎上商法とか、まあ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 、まあ一応1000再生超えてる動画はあるのはあるんです。1365ね。さあ、いい数字になりましたね。1365で。これは相当低いです。ここはもう飛距離は悪いですよね。もう次843でしょ。843。次が3番目が151。で、次が115。で、かろうじて100再生。で、合計が2574ってことでね、これは多分ね、はじめ社長とかね、ヒカキンさんとかのね、一番低い動画の100分の1にも届かないかもしれませんね。そんなぐらいすごい数字ですね。いやー。で、上位のね、キッズラインさんとか見ていこうと思います。で、今回ね、ランキングの、最初に使わせてもらったのが、このゆうちらさんっていうサイトを使わせてもらいました。これでね、いろんなランキングとかのランキングとかね、やってるってことなんで、すごく、このサイト役に立ちました。で、まずはキッズラインさんから上位10本入れてみましょう。5本ね、入れてみましょうか。こんな感じらしいですよ。一応人気中最新ので見ましょうか。うほっ、何、6億回アイス屋さんごっこ6億回0箱打ち合いの1234567 8、合ってるのか、合ってるわ、6億回、えぐ、月が 1.5 億回。いや、このアイス屋さんごっこすごいな。おままごとをする動画売れんのか。よし、ね、まあ残念ながらうちにはね、そんなことさせるね、子供ね、息子も娘もいませんからね。何せ独身ですからね。 1.5 億回、5 1 2 3 4 5 6 7、わからなくなってくるわ。すげえ。で、次がドラえもんおもちゃ。すごい、1.3 億回。なんかもう、ランキングの数字現れなくなってるじゃないですか。
えぐいなぁ。で、8794万。あの、端数も端折りますね。次が8283万。ってことになんと合計をするとビリオン超えるんですね。いやーすげえ。10億合計が10億飛んで、5077万再生。合計5つでね、相当上稼いでますね。10億。ですから逆に言ったら上位5つの動画で、視聴回数が、1000万、100億。100億。ね、言ってるんですから。10分の1、5000何本あっても、その、ね、やっぱ上の爆発力は相当あったんでしょうね。いやー、すごいな。次、専門配信さん行ってみましょうか。いやー、世の中こんなにも登録する人がいるんですからね。うちのチャンネルでも何か間違って来ないかな。まあ、来ないんでしょうけど。専門配信さんは、人気順ですると、7.5 億回。7.5 億回？さっきのやつ？ 1 位が？ 1 位が6億でしたよね。あ、こっちのが1位。高いんだ。7.5 億回。7.5 やったら、ここから1、2、3、4、5、6、7。で、あっというな。7.5 億ね。すごいなぁ。次は 7.4 回。ここは上位すげえな。 7.4 回次。そうだよな、こうなりますよね。うわあ、こうして見てみると上位はキッズラインよりも当ててんだ。すごいね。キッズライン3ね。うん、すいません、継承時々逆になります。ちょっとチャンネル名ですからね。うん、いやいやいや、これだけの人気のところね、あれにするとね、 2.9 億回。次はね、 2.9 億回。ひえ、なんか次元が違う。うわ、次が 2.9 億回の次は1.9 億回？ 1.9 億回。で、最後が 1.7 億回。え？上位5つで言ったら、これは全然もう、だいぶ差つきましたね。倍以上ある。キッズラインさんのね、専門ファイシーさん、実は、上位の爆発力で言ったら、2100？ あ、じゃあ、21億。うわー、すごいな。あれ、総再生数どうでしたっけ？総視聴回数は4位なんですけどね。ってことは、67億のうち、21億やから、ほぼほぼ3分の1近くが上位5本で占められてるんですね。ですから、かなり飛ばし屋さんですね、ここ。当ててますね。何が当たったの？そうだ。うち奈良公園歩いた動画、3再生ぐらいしか入ってないぞ。これはおかしいな。雨の付けどころが良かったんだな。いや、子供が足りないか。うん、あと、しかも6スポット取ってなかったもんな、そういや。うん、マジか。上位の稼ぎ方、えぐいっすね。いやー、やべえ、めまいしてきた。はあ、すげえ。すごいですね。で、3位が、はじめ社長ね。で、一般、いわゆる、
王道系のね、YouTuber さんだとこのあたりの数字がどうなるかですね。動画の人気順にすると、おお、1.2 億回が一番。まあもちろんこれ全然すごい数字じゃないですかね。1.2 億回が一番上で、これが何？世界最大級のグミ。グミを食べる動画なんですね。が 1.2 億回。まあ、5年前とかね。で、こういうダンスね。これが6634万回。コラボ系みたいですね。6634。で、次が4296万回。4296ね。で、出た。メントスコーラね。2692万回。次が最後2683万回何あグリアミーメはあ、2683万回ね。でこうして見てみるとあだいぶキッズ系とは顕著に違いがありますね。キッズ系はヒットするとあれホームラン当たるととんでもない場外に飛んできますね。はあ、すごいですね。で次が、ヒカキンさんですね。はい、行き過ぎた。ヒカキンさんは最近の動画でさよなら前歯100万円の前歯3本出ました。おかしい、前歯が折れた俺の動画4再生しか入ってねえぞ。400万再生。100万倍差がついてるのはなんだこの差は。紙一重こんな差は何なんだ。はあ、悲しくなってきますね。どんどん悲しくなってきますけど、まあ、順番に作っていきましょう。1番は、ああ、テーマソングね。これが1億回超えてる。で、2位が鬼から電話かかってきたなんだ。3694万再生、3694。で、次が、娘がいますってね。これが3536。やっぱ子供、キッズが強いのか。ね。次はね、女の子の家にいるときにね、3016万再生。で、見せ物全部くださいね。2804万再生、2804。で、見てみると、はじめ社長の方が確かに全体的に数字が高めになってるかな。はあ、はあ、なるほど、なるほど。で、最後に、タキドンさん。タキドンさんがどんな感じになるかっていうと、やっぱキッズは当たると飛ぶんですね。4.5 億回。ね、で、次がやっぱこあれか、キャッシュさん、こういう子供に受けるんでしょうね。次がこれスパイダーマンのが 3.3 億回。はあ、で次は 1.5 億回。長いやー。で、次 1.2 億回。で、最後が7927万回。7927。おお、これはだいぶ差が出ましたね。ここちょっとごめんなさい。
はい、ということでね、数値が入力し終わりました。いやー、見てみると面白い数字になりましたね。飛距離ね、本塁打王争いはね、どうなるかと思って見てみたらね、全く今まで見てきた数値と、全然違う数値が出てきました。いや、これは特性が見えて面白いですね。こういうのね、品質検査っぽいじゃないですか。特性が見えてくるっていうのがね。で、見てみると、一番、この中で、いわゆる飛距離が一番遠かったのは、専門マイシーさんですね。一番多いやつが7.5億回。もう 7.5 億回ですよ。ね、すごい数字を叩き出した。他の動画も 2.9 億回とかね、これも約2億回ですよ。 1.9 億回、1.7 億回ということで、全部億、唯一ですね、この中で。しかも最後の億も 1.7 億回ですからね。ってことで、もう完全に頭一つ抜けた数字になりましたね。 21億回。うほー、こうして見てみると、ね、その上位の動画だけで見てみると、全然あのはじめ社長やヒカキンさんよりもすっげー稼いでるんですけど、アベレージにするとはじめ社長とかヒカキンさんの方がコンと良くなるっていう、頭一つ抜けて良くなるっていう感じになってますから、いや、これは面白い数字が出ました。で、上位3位は完全にキッズ向けで、ここになってくると滝野さんが2位に入ってくる。なんでかなと思って見てみたら、一発目は確かにキッズ大さん6億回だから、これが多いんですけど、ただし次の動画が次 1.5 億回に落ちてるんですよね。滝野さんの方は 4.5 億回、 3.3 億回、 1.5 億回、1.2 億回ってね、来てますから、この段階で1億回を切ってきてますから、この辺りの、ところでね、逃げ切った感があります。すごい2位ですよっていう形になって、で、惜しくも、3位に、キッズラインさんってことで、飛距離で言うと、実ははじめ社長ヒカキンさんはいわゆる場外ホームラン、まあ十分場外なんですけどね、1億回超えてるんですから、もう全然場外なんですけど、ね、なんて言ったらいいの、なんか、ボンズのね、球が飛んでくるのをね、池で待ってたらね、ポチョンって飛んでくるところでね、バリーボンズの、ね、ホームランボールを待ってたらね、向かい岸についたぐらいの勢いですよね。すげえな、いやー、えぐい数字ですねこれ。いや、これ思った以上に数字の差が出ましたね。ということで、こう見てみるとキング決めにくるのはね、なかなかちょっと難しい。かなり特性によって違うんだなってことで、三冠王はいなかったけど、ワンツーを抑えたのは、はじめ社長ってことで、比較的アベレージにしてみるとね、強いところと弱いところというのがはっきり見えてきましたね。はじめ社長さんなんて、ね、アベレージこんなに稼い、ダントツでアベレージで、ね、視聴数のアベレージ稼いでるのに、飛距離、ね、上位動画の数で言ったらこんだけですか。逆に言ったら比率で言ったら、だから最も低いんですよね。うわー、これは面白い数字が出てきましたね。ですから、YouTube も戦略によってこれだけ違うってことですね。一発当てに行くのか、それとも、アベレージをしっかり稼いでいくのか。やっぱり YouTuber としてですね、その職業としてしていくには、このアベレージ稼いでいく、その能力、これ大事なんだなということが分かってきましたね。つまり、うちもアベレージの高いね、人気、ニーズに応えた動画を上げていけば、きっと上がるんじゃないでしょうか。多分、人気の上がる動画っていうのは、これを10分とかでまとめるんでしょうね。今一体何分話してんだ俺。45分もやってるよ。頑張って10分にまとめてみます。はい。10分以内の動画にしないと多分気づきしいですよね。実際にはこれ、編集45分かかっております。ということでですね、とりあえず上位5位に入れてきました。他の方の動画のね、ランキングなんかもこれからね、いろいろ見てたり、あとはね、
ジャンル別でもね、VTuber さんとか、鉄道系 YouTuber さんとかね、いろんなジャンル向け別でも、どういうような数値が出てくるのか、ね、特性が見えてくるかもしれませんので、そのあたりも、今後ね、いろいろと、随時ね、ちょっとチェックしながらやっていこうと思いますのでね、よろしければね、またこれ面白かったよとかね、ぜひね、楽しみだよっていう方とかね、ぜひお気軽にですね、チャンネル登録とね、あと高評価とかね、コメントを本当にコメントいただけるとね、本当にね、嬉しい限りでございますのでね、ぜひね、そのあたり、よしなりよろしくお願いいたします。ということでね、まあ、これぐらいでね、今回の動画も締めさせていただきたいと思います。いやー、面白い数字出てきましたね。いやー、数字で見るの面白いですね。ということで今日もね、次回の動画もお楽しみにしていただければ幸いでございます。それでは、この動画以上で締めさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。